はようございます。おはようございます。那須野ヶ原博物館来ましたね。はい。はい。じゃあ早速見ていきましょう。はい。この模型すごいね。すごいですね。結構リアル。こっから水流れてるよね。ここから水流れて。ここから水流れて。なんか消えて。ここがない。なくて、それでここからまた出てきた。あ、ここから出てきてるね。なんでだろうね。こう地下水を再現してんだね。ほら、下見てみて。これ落ちたらひとたまりもない。落ちたらひとたまりもないってこんなに深い穴でもないね。これ何ですか？ホラー穴？ホラー穴じゃないな。あ、下のやつ？土器とかあるな。土器。縄文時代だね。縄文時代ですね。
那須ヶ原博物館どうでしたか？まあいろんな歴史とかが知れてよかったです。歴史勉強になった？はい。素晴らしいね。はい。昔の人たち頑張ってるよね。はい。はい。たーちゃんも頑張ってくださいよ。はい。はい。お疲れ様です。お疲れ様でした。キングフィッシャーさんに来ました。ブラックバスを釣りたいと思います。頑張ってくださいよ。はい。着いた。着いたんじゃない？逃げたか。お、かかった。おー、運ぶこっち？うん、そこに。おー、いいサイズだな。おいし。おお、フィッシュグリップ持ってくるか。いや、やっと釣りましたね。はい。はい、やっと釣れました。はい、じゃああげましょう。はい。釣りました。はい、あげてください。フィッシングスーパースター。スター。ああ、いい感じですね。はい、おめでとうございます。はい、はい、リリースしてください。